Hi everyone! How is going? I'm Takeharu. Please call me Taira. こんばんは。26の2ということで、No.2 of 26ですね。で、今回は、おふざけというか、おふざけではないんですけど、英語の勉強をしながら、発音とかいろんなフレーズとか文法ももちろん含めて勉強しながら、どうしても飽き性なもんですから、いろんな楽しむことが一番楽しんでなりきって、自分がエンジョイすることがやっぱり継続の秘訣だっていうことで常々先生も言ってたんで、洋画を見ながら、洋画を見ながら和訳の文があって、文を発音してみて、こことここ繋がってるんだなって。ここはこういうふうに発音して言ってるんだなっていうのを Google 翻訳にかけたりかけなかったりしながら、何回も反復して、で、もう一回洋画を、字幕ありで見て、字幕なしで見てっていう感じで聞き取れるかどうかみたいな。一番最初にあったタイタニックではないですけど、そういうのをやってるんですね、時々。毎日ではないんですけど。で、それと同じような感じで、歌もどうかなと。で、よくね、僕は結構、最近はそうでもないんですけど、学生の頃洋楽が結構好きで、特にアメリカのハードロックなんかを聞いてたんですけども、その中で、やっぱりね、周りにバンドをしてるメンバーとかいたりして、いろいろ僕は実際にやってなかったんで、取り巻きみたいな感じで遊んでたんですけど、そういうのも含めて、英語で歌えたらかっけえなとかっていうのもあって、一応そういう憧れとかずっと持ち続けてたんですけど、勉強法としての英語っていうのもすごくいいっていう話を聞いたんですが、ただ結局聞くだけじゃ意味がないと。先生も言ってた、聞き流しじゃないけど、洋画をずっと聞いてるだけで聞き取れるようになったり喋れるようにはならないと。まずやっぱり自分が発音して喋れないと、と。それを言葉として認識しっかり、ちゃんとした綺麗な発音で認識できないと、もしくはその、短縮した表現っていうのかな。発音しない音であったりとか、音が変化したりとか、繋がったりとかっていうのを、きちんとしっかり理解して自分で喋れないと、聞き取れないっていうのも、そういうのがやっぱり基本にあるっていうことだったんで、歌だったらっておかしいですけど、洋画と同じように、自分で口ずさみながらもそうですけど、字幕ありのものを探してきて、字幕で弾きながら、これ言ってねえな、耳で弾きながらですね、言ってねえなとかっていうのを弾きながら、じゃこういう場合はこうくっつけて、言うんだなと。で、なるべくその早いアップテンポの曲も好きなんですけど、いきなりアップテンポってのはまず無理だろうし、できればバラードっていうか、ゆっくりめの音で好きなやつから、勉強していこうかなということで、To Be With You っていうのは、Mr. Big っていうバンドのヒット曲ですごく、多分アメリカのビルボードで1位取ったんじゃないかな。で、日本でもかなり根強い人気があって、ファンも多い曲なんですけども、すごくいい曲で、ラブソングなんですけどね。で、ちょっとやってみようかなと。ここに自殺行為って書いてますけどね。普通に歌うのもへったくそなのに、発音もできないのに、英語にチャレンジするっていうね。お遊びじゃないけど、本当に楽しんでやりながらできればなと思います。なので今日は、文法というか、それも紹介しますけどね、見ていってもらえればなと思います。で、ラブソングなんで、基本的にやっぱり、相手女性に対して、失恋、これなんだろうな、これ多分意味合い的に、好きな子がいて、その好きな子は、誰か他の人と付き合ってて、付き合ってたけど別れたような感じになって、それを慰めつつも、俺がそばにいるよとか、どうして俺の方向いてくれないの、俺は君と一緒にいたいんだ、みたいなニュアンスの歌だったと思うんですが、和訳する方によって、すごく非常にと言ったらおかしい。大体同じようなベースなんですけども、フレーズフレーズで見るとちょっと、違うなっていうところがいくつかあって、で、女性に対するその口説き文句っていうか、そういう表現は、
あの正直と言ったらおかしいけど日常会話ではあんまり使わないので、その中でいくつかあこういう言い方があるんだなっていうのがあったんで2つ紹介したいと思います。あのビルドアップ your confidence、 ビルドアップ your confidence、 ビルドアップ your confidence ということで、あのビルドアップ、ビルドって言ったらまあビルディングとかビルド、ビルドってことで、まあ、建てるとか建築するですよね。アップ、ビルドアップだから、まあ、建築するみたいなイメージなのかなっていうのは、なんとなくニュアンスわかりますね。これ、別に、建物だけに限定しないみたいな形ですね、表現的には。なんで、自信を持ってっていう意味ですか。このコンフィデンスっていうのが自信らしいんですよ。your confidence、 あなたの自信を、作る、直訳作るですけど、持ってっていう、どうぞその自信を作り上げて、自信を持ってっていう意味合いなんですね。そういうふうに和訳されてます。まあこういう表現もできるなって。でいくつかあの2つ3つぐらいその和訳サイトっていうか、まあ要は to be with you 和訳みたいな感じで検索したらいくつか出てきたんですけど、これに関しては自信を持ちなよとかそういう意味合いのフレーズがほとんどでしたね。 build up your confidence。そういえばそのドラマでコンフィデンスマンってありましたね。何のこっちゃって僕思ってましたけど、コンフィデンスっていう単語が分かったらコンフィデンスマン、自信持ってる人っていうふうに考えて、よくよく見たらあのドラマって詐欺師のドラマですね。そうすると、まあ、やっぱり詐欺師っていうのが何でもこう喋ったりとか人と会うときにこう自信を持って、あもうもっともらしいことを言ってそれらしいことを言うんで自信を持って言ってるんだなということで、コンフィデンスマン、ああなるほどなって振り回したんですけど、でビルドアップ、ビルドアップ your confidence っていう表現ですね。これをもうそのままビルドアップ、ビルドアップ、ビルドアップ your confidence っていうふうに言ったら、まあ別に特に、問題もなく普通に Google 翻訳では、そういうニュアンスの言葉が出てきました。はい。あとこっちですね。二つ目。little boy, little boys that talk too much. little boys that talk too much. まあこれも、まあ、なんていうの、発音的にはもう、little, little, little boy, little boy that, little boy that talk too much って言ったら、まあ、これかなと思って、little boy that talk too much って言ったら、まあ、なんとか、ちゃんと little boy that talk much って入力されて、認識されて、出てきましたね。ただ、これに関してはもう本当に、直訳になりましたね、Google 翻訳の場合は。little boys って小さな男の子たち。that, talk too much, たくさん話すとか喋りすぎとかっていう意味で、小さなこと、たくさん喋る小さな少年たちっていう直訳が出たんですけども、ただこの歌の流れで、お訳した場合に、多分その彼女のことをこう、悪く言う、悪くっていうか、いろいろ陰口だったりとか、その恋愛関係のことでうんぬんくんぬん、いろいろこう言う人がいたんでしょうね。その中で、little boy, little boys that talk too much ってことで、まあ、これは若干ちょっとニュアンスが違ったんですけども、言いたいやつには言わせておけよ。もう言いたいやつに、言いたいやつにはっていうことは結構、まあ、よく喋ってるやつら。言わせておけよみたいなニュアンスで、little boys that talk too much。talk too much、 たくさん喋る。まあ要するに悪口とか陰口を言ってるやつらはもう言わせておけよみたいな。ニュアンスですね。直訳とはこう全然まあ違いますよね。言いたいやつ、別に子供なんて、小さい子供なんか全く入ってきてないですよね。ここもこっちも、もう一つの方は、奴らはおしゃべりな奴らだなとか、ちょっと奴らも喋りすぎだよとか、奴ら言いすぎだよとかっていうニュアンスの、奴らは少しおしゃべりだねっていう和訳の方もありました。だから、まあ、何の脈絡もなく、何の脈絡もなく、普通に little boys that talk too much っていう風に言ったらば、前後全く文脈なくですね。なくですね。little boys that talk too much って言ったら、本当によく喋る少年、小さな少年たちになるんでしょうけど、歌詞でもう要は失恋した女性のことがあって、まあ、要はその、環境の中でそれに対する自分の愛、その女性に対する言葉ということで、奴らはほっときないわ、そんな言う奴はとか。もうぐたぐたとうるさい奴らだなとかっていうニュアンス、ちょっと見下した
この人たちに見下した。まあ、このリトルボーイズっていうのが、要は、なんていうのかな、奴らとか、言いたい奴にはとかっていう表現に変わってるような感じですね。ですから、まあ、よくその日本のことわざとかそういうものを直訳すると英語にはなくて、同じようなニュアンスのことを表現する言葉っていうのがあったり、当然文化とか歴史も違いますから、やっぱりそういうの出てきて、あ、そういうニュアンスなのかな。だからそういうニュアンスのことで、言ってる内容を、こういうふうに訳すっていうか、日本語にあえて直すとすればこういう表現なのかなっていうところなんでしょうね。歌ってそういうことあるじゃないですか。フレーズフレーズをそのまま直訳すると、ダッサっていう、何言ってんのこいつみたいな歌詞になりますけど、でも、本当に、なんていうのかな、歌専門のって言ったらおかしいんだろうけど、なんていうのかな、もう文単独で言っていくと、なんか、もう脈絡もないなんか、日本語になったりするんですけど、前後の文の意味合いとか、そういう状況とかシチュエーションを考えた訳をする人が、訳をすると、ちょっとラブソングなんかは刻ったらしい表現にはなるかもしれませんけど、本当にそのニュアンス的にはそういうことを言わんとしてるんだなということをしっかり表すような表現にはなってますので、おそらくだからこのレルボーイズだったらもう普通に小さな少年たちになるんですけど、まあその前後の文脈でそういう表現ができたんだろうなと。まあそういう分では面白いですよね。まあ、表現の違いっていうか言い方、その文の内容でもって同じ単語でも全く意味合いの違う表現の仕方になる。日本語ではないですよね。少年たちって言ったらもう少年たちですから。その少年たちを、まあ、そうだな、まあ、強いてあげれば、この少年たちって言うんだったら、自分と同い年ぐらいの、例えば二十歳の人がいたとして、その、同じ相手の二十歳ぐらいの、同じ同年代の人がいたとして、実際10歳ぐらいの子供ではないけれども、もう子供っぽいいたずらをしたりとか、嫌がらせを受けた時にクソガキが、と。っていう時ありますよね。あんまりちょっと、汚い言い方になりますけど。それと、まあ、無理やり似せれば、まあそういうニュアンスのことでしょうね。クソガキではない。クソガキって小さい子供ではないけど、ガキではないけど、自分と同い年ぐらい。例えば、本当に年齢も変わらないぐらいの人たちに対して、そういう嫌がらせを受けたりとか、嫌なやつっていう意味合いで、クソガキがと、ガキがっていう表現ってやっぱり日本語でもありますよね。そういうニュアンス、まあ、ここではそんなめちゃくちゃなひどい言い方じゃないかもしれませんけど、まあ、もう言いたい奴には言わしとけばいいよで、くそ、もうほんとおしゃべりな奴らだねっていう軽いニュアンスなのかもしれませんけども、まあ、日本語でも同じようにそういうのがあって、英語は結構そういうのが結構多いですね。本当に、あ、そういう言い方あるんだっていうふうに知れば知るほどなんか面白いなって思いますね。まあ、そのアメリカ育ちではないんで、自然とそういう表現ができるわけではないけれども、こういう時にこんな表現をするんだと。直訳したら全然違う意味だけど、ニュアンス的には同じことを言ってるんだなっていう、あ、違う。直訳と全く違う表現のことを言ってるんだなっていうのはたくさんあるんで、そういうふうなのは勉強になると思います。で、まあ、前置きは長くなりましたけど、これで、To be with you をね、勉強をして歌えたらかっこいいなと思ってやっていきたいと思います。はい。YouTube にね、いろいろあるんですよ。なんていうのかな。あれですね。その歌詞付きの音楽で、要は、普通の、PV ありますよね。同じような感じで、動画流れて、その歌詞がちゃんとカラオケみたいに、日本語のカラオケみたいに流れてくるやつ。それと、ご丁寧に、カラオケ用に、なんていうのかな、その、
本当の声をセーブして、もしくは小さい声で聞こえて字幕だけ見えるっていうのがあったんで、それで勉強してきたんです。ここから先はもうおふざけなんで、見たい人は見て、見たくない人は見ないみたいな感じで、どうぞやってください。こんな感じかな。Hello girl, show me what he don't you. Stand up little girl, broken heart can be the back way through, it's true.Framing his dumb pussy you. So come on baby, come on over. Let me be the one to show you. I'm the one who wants to be with you. Deep inside a hole you feel it too. Ready on a line of wings and blues. Just to be the next to beBuild your confidence so you can be the top of class. Wake up, look at the ball. Little boys don't talk too much. I seen it all go down. You gave me all my love. So come on, baby, come on over. Let me be the one to hold you. I'm the one who wants to be with you.Deep inside a hole you feel too. Waiting on a line of reeds and blues. Just to be the next to be with you. When I came to the baby, you can make my life go smile. I can make you start to smileBe with you. I hope you feel it too. Waiting on a line of greens and blues. Just to be the next to be with you. I want to be with you. Deep inside a hole will feel it tooOn a line of greens and blues, just to be the next to be with you, just to be the next to be with you. グダグダですな。もう一回。Hold on, little girl, show me what he's done to you. Stand up, little girl, broken heart can be that bad. When it's true, it's true. Baby, it's the both of you. So come on, baby, come on over. Let me be the girl to show you. I'm the one who wants to be with you.Deep inside a hole you feel it too. Waiting on a line of brilliant blues. Just to be the next to be with you. Be now your confidence so you can be no time for once. Wake up, walk out, bye bye.Little boys that talk too much, I've seen it all go down. Your game almost over gone. So come on baby, come on over. Let me be the one to hold you. Be with you. Deep inside a hole you feel it too.Waiting on a line of real blues. Just to be the next to be with you.
Why alone when we came together, baby? You can make my life worthwhile. You can make you start to smile. So come on baby, come on over, let me be the one to show you. Wants to be with you. And I hope we'll feel it too. Way on the line of reason blue. Just to be the next to be with you. I'm the one who wants to be with you. Deep inside the heart, you feel it too. Waiting on the line, you're bringing your blues. Just to be the next to be with you. Just to be the last to be with you. こんなもんやつだね。 Hello little girl, show me happiness, don't you? Stand down little girl,A broken heart can be the bond. When it's through, it's through. Where it is the most of you. So come on baby, come on over. Let me be the one to show you. I'm the one to do with you. Deep inside the hole, you feel it too.Waiting on a line of green and blues. Just to be the next to be with you. We love you confidence, so you can be on top for once. Wake up, who cares about little boys that talk too much. I've seen it all going down. You got all of what's already on.So come on baby, come on over, let me be your ones to hold you. Give me all who wants to be with you. Deep inside I hope you feel it too. Waiting on a line of green and blues. Just to be the next to be with you.Baby, come on, baby, one, one. Yeah, I make a sound to my soul. Yeah, I make a both of you. So come on baby, come on over, let me be the one to show you. I'm the one who want to be with you. Deep inside I hope we'll feel it too. Waiting on the line of green and blues. Just to be the nestTo be with you. I'm the one who wants to be with you. Deep inside I need to be. Waiting on a line of green and blues. Just to be the best to be with you. Just to be the best to be with you. Thank you.
Wow.